はい、ですね、今日はですね、これは、どこだっけな、今僕はオーケストラ、オーケが中心なんですけども、その中で、一つ、塩田オーケさんだったかな、今年は多分3つだと思うんですけど、だいたい4つぐらい掛け持ちすることなんですね。あんまり掛け持ちすると演奏会がいっぱい増えちゃって大変なので。で、ちょっと、その中の、これ、ビゼの交響曲のちょっと4楽章、あ、ちょっとこうやってちょっとよく見えないかな。まあいい、ちょっと、最近老眼が入って 楽譜が見づらくなっちゃってるんですけど、ちょっとやってみますね。一応僕はオーケストラの、そうですね、始めたのはオーケストラはバイオリンもっと前からですけども、オーケストラっていう形で参加したのは、10年ちょっとぐらいですね。で、まだ僕初心者です。なんか僕はまだ初心者じゃないんですかっていう人がいたんで、そうです、僕はまだ初心者なんです。大体オーケストラの初心者のレベルってのは大体このぐらいですということで、一応参考までにしてください。これがオーケストラの初心者のレベルです。これが大体オーケストラに要求される初心者の、大体これくらいできないとオーケストラの初心者といえども、これくらいのレベルは要求されます。以上です。難しいね、オーケストラってね。